どうも恋タイムチャンネル始まります。今日はですね、ちょっと観光に行ってきました。場所がですね島根県の津和野ということで、小京都と呼ばれている津和野に行ってきました。ここではですね水路を、泳ぐ錦鯉がたくさんいるということでですね、見てまいりました。このね本当京都っぽい小京都と呼ばれるね津和野景観もすごく素晴らしい場所でした。であんまりですね今日はナレーションもうここまでということで、もうあとは、優雅に泳ぐ錦鯉たちをですねゆっくり、まったりと見ていただければなと思います。で最後の方にですねすごく綺麗な、紅白とかですねなんか変わった鯉たちもたくさん後半出てきますので、よかったら最後まで、ご視聴おすすめします。もしねこの動画が良ければ高評価、コメントもたくさんお待ちしてます。ではごゆっくりどうぞ。失礼します。
本日もですね、ご視聴ありがとうございました。愛好家の方たちだとですね、多分来たことある方も結構多いんじゃないかなと思います。久しぶりに見て懐かしんでねいただけた方もいらっしゃると思います。またね、もし機会があったらぜひね行かれてみてください。ご視聴ありがとうございました。失礼いたします。